皆さん、本日はプラモデルネタリウム、プラモネタリウムの世界にようこそ。数少ないプラモデルのネタをゆっくりとお楽しみください。それでは早速見ていきましょう。まずはこちら、完成した後に使ってない部品を見つけてしまう。あるある。でも見た目は問題ないし、きっと内部の細かい部分のパーツでしょうし、今からバラして取り付けるエネルギーは残っていないし、一晩寝て起きていけるようだったらやろうという感じですかね。さて次はこちら、説明書が本のタイプじゃなかったとき、ちょっとだけがっかりしてしまう。あるある。もう一度元に戻そうとしても、畳み方が悪いのか膨らんでしまい、二度とあのスマートな形にはなりません。そして何度も開いたり閉じたりしている間に、折り目の中央に穴が開いてしまうことがあります。折りたたんで説明書というタイトルが正面に来なかったとき、自分って雑な性格なんだなって思ってしまいますよね。さて次はこちら、小さすぎるシールを貼るとき、指からなかなか離れてくれない。あるある。もう片方の指で取ろうとすると、そっちの指に移動するだけの結果になってしまいます。ピンセットなどを使ってやればいいんでしょうけど、それを使わずイライラしながらやってしまう自分って雑な性格なんだなって思ってしまいますよね。さて次はこちら、床に落ちているセメダインを誤って踏んでしまう。あるある。これをしてしまった時はプラモデルへの制作意欲はなくなりますよね。とんでもない量が出てしまいます。しかももし床ではなく毛並みがある絨毯の上だとしたら、ヘアワックスみたいな感じで絨毯の毛先をまとめてしまう形となります。その後セメダインの落とし方というのをネットで調べ始め、その日はそれだけで疲れて終わってしまいますよね。最後はこちら、完成したプラモデルを強めに握られるのなんかきついなあ。あるある。いろいろな状況を乗り越え、とても繊細に作られたものなので優しく持ってほしいですよね。でも強めに持ってしまう人に悪気はなく、本当にかっこいいと思う気持ちからつい力が入ってしまうのだと思います。ここに来て一つだけ使っていない部品をちゃんとつけてなかったせいで、丈夫さが足りなくなっていたらどうしようという気持ちにもなってしまいますよね。さあいかがだったでしょうか、プラモネタリウムの世界。それでは皆さん、またお会いしましょう。明日もプラモネタリウム。